私でいいの？自信ないよ。君に思われる資格ないか。ずっとそばにいられたら。甘いぞ涼介、寝ぼけてるんなら目を覚ませ。私ね、親が決めた婚約者なの。あと何年かしてその人と結婚する。それほど僕は特別なコースなんだ。地元でも下りを限界まで攻めることはまずしない。命がいくつあっても足りないからな。それにしても高橋涼介、死神が変だ。油様に殺気をみなぎらせている。狂気の沙汰だ。終わりだ涼介。さよなら涼介、今までありがとう。短い間だけど楽しかったよ。本当にやる気なのか。本当にあの車とてつもなく速い。死神、頼みかかる橋の上だぞ。逃げろ高橋涼介。残念だが今の死神は正気じゃない。お前こそ逃げている。香織の自殺は俺たち二人の責任だ。あなたが香織さんのために俺を追い詰めるというなら、俺は彼女のためにもあなたの目を覚まさせてやる。ブレーキを踏んで脳を引っ込めた。二台の姿勢が同時に崩れる。こっちのブレーキはもう完全に抜けてるんだ。ここの下りはサーキットを走るよりもブレーキに負担がかかる。なぜブレーキングポイントの遥か手前でアクセルを抜くんだ。お前を追い詰めたのは俺なのか。前も俺を選ばなかったことを絶対に後悔する時が来る。お前の父親の事業もこの先苦しいだろうな。何を している涼介。止められるわけがない。この重い R3 の車体を。ダメだ、スピードが落ちてない。止められない。2台分の車重を受け止めるのはその FC のブレーキは無理だ。情けない。あんた一人にそこまでやらせるわけにはいかねえな。貴様ら何を。先輩を助けたのは香織さんなんじゃないですか。いつも自分を責めるだけで眠れない夜が果てしなく続く。ネガティブなイメージだけが膨らんでいくんだ。だけどこの日お前と走って何かが吹っ切れた気がする。お前は受け止めてくれた。